お疲れ様です。お疲れ様です。今日は、はい、名古屋来て、名古屋来です、はい。何しに来たかというと、はい、うちの社員が、はい、名古屋駅のど真ん中で、はい、ナンパするの。それは何っていうと、あの17ライブってあるじゃん。はい、でうちが17ライブを配信してんじゃなくて、はい、17ライブのなんか事務所をやってんの。事務所、はい、立ち上げましたね。まあ、セカンドかなんかそのような名前かな、はい、それはまあそいつが責任者でやっとんだけど、はい、まあ、知り合いとかに声かけて今何人か集まって、はい、7、8人配信してんのかな、うん、うちも親父まで配信してるの。そうですね、うん、視聴者の皆さん、うちの父ちゃんがね、はい、ポンコツ親父のなんとかとかなんかそんなような名前でやってるんで、そっちも見立ってください。はい、緑もやってるよ。やってますね。うん、緑ちゃんと社員でやっとんのはその2人か親父か。何でも別に金儲け云々とかじゃなくて、まあ自分たちにお金入ったものは自分たちでもらってきゃいいと思うんだけど、はい、それよりもやっぱその SNS のパワー、そうですね、うん、この発信力、はい、こういうものをどんどん身につけて、はい、実際にうちもね、こうやって仕事がこんだけ増えたっていうのはやっぱ YouTube のおかげっていうのも大きいから、はい、で、まあ、ちょっと応援がてら見に行ってあげようかなと思ってるんですけど、はい、目立つわ。これちょっと目立つわ。こう撮るよ。恥ずかしい。俺が恥ずかしい。マジですか。じゃあもうちょっと下すぎ。いいんだ、お前は余計なこと考えんだよ。俺はお前、俺からこと考えときゃ。お前、こっちも盛り上げるのが仕事だろ、お前。変な脇役がパラだろ、お前。だから、お前主役でもう明日から俺出えへんでやれよ、お前。それはかもしれない。だろ。それはかもしれない。俺、できるよ。お前、中途半端なことすんじゃねえよ、お前。初めて来たら、ほら。そうだろ。はい、これ、カットしずに使えよ。いや、使いますね。使えよ。うわ、また社長叩いたって言われるから。めっちゃ怪しいやん。頑張ってます。めっちゃ怪しいやん。なんかこれライバー大募集、はい、ど朝からやったの。あ、朝から来てます。嘘、はい、どう興味あるって言う子おる。一人だけちょっと長く話聞いてくれましたけど。あ、本当。はい、これでも建物の中でやったらあかんだろ。建物の中あかんす。なんか法律上何がいかんいいってとか管轄の警察署に聞いたら、うん、歩道ですね。歩道ってのはここ。ここです。ああ、声かけてもいいんだ。ここは大丈夫。建物の中で声かけたら、建物の中とか、まあ明らかこれはどっかの JR の持ち物やとか、ああそういうところはもうあかんです。ああ、そういうことな。そういう許可がいる。こんにちは。ちょっとよろしいですか。こんにちは。あの塗り替え道場って YouTube 知ってますか。知らない。そうだ。ヒカキンは。うん。俺ヒカキンじゃん。違います。ごめんね。どうぞ。これちなみに動画になっていいですか。はい、じゃ塗り替え道場で検索して。見たことあるでしょ。名古屋で有名だよ。学生何歳ですか。15。15位の人やぞ。15位けたから。いや、俺わかんない。もうおじさんすぎて。もう15と18の差がわかんない。でめっちゃ大人っぽいじゃん。中学生でしょじゃん。あ、高1か、すいません。なんかごめんなさい。なんかごめんなさい。高1ならいけます、高1なら。16万人。え、すごい。やばいでしょ。ほら、俺じゃん、社長だもん、これ。プロで。そんな。YouTube 見ないです。なんで何見るの。インスタ TikTok。 ちなみに今日は何しに来たかっていうと、まあ動画を1本するつもりなんですけど、そのこれちなみに出ていい、映っていい。あ、いい。チャンネル登録してくれたら使ったるわ。写真のモザイクかけて、あの顔にブサイクの絵つけていただく。なんでか。うわー、やだー、こんなおじさんやだ。社長だもん、社長だもん。いや、これね、実はまあこれ責任者やるんですけど、17ライブの事務所を作ったの。17ライブでやってみない。マジでやってみない。え、何。17ライブの事務所を作った。やろうよ。事務所。うちが事務所の許可取れたので、 YouTube もやってるし、結局こいつがね、17で結構有名だったの。何17って。17歳。お前知ってるふりして、この野郎。お前相方は知ってます。知らんふりして、お前この野郎。ほんと知らない。で、しかも俺こうやってさ、株式会社7位の社長なんだけど、 YouTuber じゃない。社長なの。すごいでしょ。エッチじゃん。エッチじゃん。なんでじゃん。全然社長エッチじゃん。どういうこと、どういうこと、どういうこと。社長エッチじゃん。面白いわ。生放送。生放送。これをやってみませんかと。で、今本当に YouTube の次に来てんの。まあ俺本当に十何店舗ある会社の社長だからね。
リフォーム会社で。おー、エッチじゃん。エッチじゃん、もうやだ、エッチじゃん。で面白いんだけど、自分が。何それ、何エッチじゃん、何が入ってんの、ここどこ、うちらの高校でエッチじゃん。エッチじゃん。エッチじゃんって。じゃあ、高校どこなの、頭悪いとこだろ、どうせ。どうせ、あ合わせ合わせ、なんだそれ、なにそれ、なにそれ、合わせ合わせ、お前らがエッチ、合わせ合わせ、お前らがエッチやんけ。どうやってやったら視聴者の人が喜ぶかって、これやることはすごい自分の成長につながると思うんだよね。なんかお金だけのためじゃなくて、急にいい話したでしょ、俺。いや、社長っぽくなかった、今。エッチじゃん。そのね、エッチじゃんって言われるとすごい気持ちいいんだけど。どうかしらも気持ちいいよね。エッチじゃん。おじさんエッチ。おじさんエッチじゃん。エッチじゃん。YouTube 見てる人やったら。目見る。いや、俺であのライブ配にやってくれんかったら、もうこれ動画全部カットだよ。あら、まあ。じゃあ、本当にでも一回やってみない？え、今？いや、今はまあ登録とかしなきゃいけないけど、親の許可取って、で、1ヶ月だけでも、で、俺がおすすめするのは、2人とかでやった方がいい。なんかずっと喋ってないといかんから、すまんないよ。ずっと喋ったの、せんといて。じゃあだって、この2人でこのエッチじゃーんって言ってるだけで、もう多分めちゃめちゃファン広がってくるよ。いや、でも、でも、どう？喋ったら、うちが喋ったらどうなる？マイクじゃないの？あ、そうかそうか、マイクで拾ってない。もう1個あるね。ちょっと待って。マイクしてみたい。そうかそうか、せっかく喋ってるのに。で、彼は今日乗るまで最低今日中に3人はやる子見つけなきゃいけないから、2人がやってくれたら助かります。助かる。ちょっとじゃあ意地悪する。意地悪するか。エッチじゃん。なんの。これほんま使って大丈夫？大丈夫？これ使って大丈夫？どう、 YouTube 使って大丈夫？ちょうど学校、男の子の友達とかいるでしょ。いい。男の子の友達は多分塗り替え同士を知ってるって。興味ねえ。マイク。どう？どうですか？調子はどうですか？調子はどうですか？とかね。どんなノリだよ、二人。だけど本当にこういうもうただ学生たちが騒いでるのを一覧配信して。これは何？いや、これはちょっとアンテナアンテナだからアンテナだからアンテナ。ちょっと、いや本当にだって有名になったらさ、だって俺もそうだけど、まあまあさ。街とかで歩いてたら声もかけられるしさ。聞いてんのか、この人たち。これだ、聞いてんの。ちゃんと塗り替え同士も宣伝しててよ。もう今投稿しろもん、ちゃんと。すごいな。あ、携帯でこっちから撮ったのか。え、ちょっと遠慮で。ちょっと遠慮でとか言って。だっておじさんエッチだもん。エッチじゃん、変態じゃん。エッチで変態じゃん。エッチで変態じゃん。いや、マジ変態。じゃあ、そんなことない。一応社長だからな、これでも。うちのパパもママも社長だよ。あ、マジで？何やってんの、仕事。ね、鉄筋と美容師。あ、マジで？これね、塗装会社。鉄筋屋さんって。建設会社だよね。鉄の鉄筋ってやつ。じゃあ、お父さん何歳？38。絶対聞いてる、塗り替え道場と知ってるって LINE 送って。多分知ってるって言うの。 YouTube やってる塗り替え道場、建設業者の人マジでまあまあ知ってるから。え、塗り替え業者、塗り替え業者やってる場合やん。エッチじゃん、自分。自分エッチじゃん。エッチじゃん、どういう意味だ。え、ここら辺ね、ここら辺塗るの、塗り替えって。いや、家とか、家とかマンションとか。え、家とかさ、マンションとかさ、ハゲたら塗るよ。ハゲたら塗るって。ちなみに俺、違う、これちなみに俺アデランスだから。何アデランス。まずまず YouTube の企画でやってるから、貼ってるの。え、何を。すごいでしょ。何だー。 YouTube でやってる。 YouTube でアデランスの YouTube やってる。じゃあこれ引っ張ってみる。いや、またね、瞬間接着で今終わってる。いや、瞬間接着で止まってる。瞬間接着で止まってるけど、やめてやめて。ちょっとね、おじさんももう仕事があるから早めに答えていただけないでしょうか。いや、今がでもこの結果が楽しいからさ、マイクずっと持ってて。ちょっとパンツ見えそうだから、ちょっと俺ちょっと俺もさ、目線下ろせ。じゃあエッチじゃないと気使うと逆にいい人なの。じゃあね、おじさんたち、あの今日中に3人捕まえなきゃいけないから。え、今何人。まだゼロ。ええ。じゃあ俺今来たばっか、今一人で頑張ってたから。今30分ぐらい前から朝から頑張ってた。朝は嘘だろお前。なんでお前大人が嘘つくんだ。エッチじゃん。朝嘘つきじゃん。汗汗汗汗。でもこのノリだったら
だけどどうなの？この動きだったらどうなの？向こうはじゃあちなみに友達じゃないの？友達ですよ。おー、じゃあ向こうにも声かけて。一緒にやろう。あそこの人たちは絶対あれやんって、ね、やったら嫌やん。いや学校違うの？学校一緒でしょ？え、学校エッチじゃん。エッチじゃんって言ってどう？じゃあちょっと よし、じゃあ、まあ一回説明会だけ、説明だけ今度まあこっちが正式に来るもんで、免疫で一回聞くだけ聞いてくれる？いろいろ細かい話。いつ？まあいつでもいい、聞いて合わせて、LINE 聞いて教えてよ。LINE？ まあインスタでもいい。LINE はエッチだよ。じゃあ、なんでやん。じゃあ心配しねえ、ちゃんと社長だから。よし、じゃあもうちょっと頑張って声かけるか。はい、まずやってよ。でも2人でね、ほんと同時配信でもいいから。全然2人で、ね、顔出し死んでもいいじゃん。こうやってマスクしたまんまでも全然いいし。ちょっとほんとに、じゃあ考えてね。はーい、大体5分間。じゃあ俺も入って、俺も入れてみんなやったら。やってみよう。俺入らねえやん。こんな感じ。動画。あ、動画なのこれ。動画撮ってる。動画流し。流し。いくよ。3、2、1。あ、ちょっと音が出ない。いいわ。ちょっと斜めに。3、2、1。イエーイ。やりかえ道場、見てね。チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。よし、じゃあもうちょっと頑張ってくるわ。はい。頑張ってね。バイバーイ。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。これ動画使ってもいい？いいよ。本当？使うわ。後で見とくね。あ、また送ってあげるわ。動画公開したら。あ、俺すげえな。そうですね。よし。なお、一気にゲットだろう。はい。まあ、ほんで来週説明会開くので。はい。16歳。16歳っすね。アイコロンがもう長みたいな。ノリがいいんじゃない。ノリは良かった。あんまいないんでね。そうやな、そうやつの方がいいのかな。じゃあ皆さんまた17盛り上がってるんで、こっちも応援してあげてください。お願いします。お願いします。面白いよね。エッチじゃー。